yeah, milk from transgender women, in other words, people who were born male. Well, this NHS Trust is basically saying this is as good as a mother's breast milk. This is a leaked letter. It came from the medical doctor, director of University Hospital Sussex NHS Foundation Trust, and it describes both as human milk. It says that they are ideal food for infants, both. Now, there was also an academic study where they were talking about how we shouldn't be concerned about feeding babies this, this form of fabricated milk, but they said even if it causes to the baby, that shouldn't be the priority when it comes to people's sanity. I'm not joking. ポリコレ勢力一線を越えてしまい、国民が大激怒。こんにちは、皆さん。元赤ちゃんのエリートです、バブ。今回はなんとも衝撃的なニュースが飛び込んできました。冒頭の動画の通り、病院側が元男性のトランスジェンダー女性に対して、化学物質を注射することにより出てきた母乳が生物学的な女性の母乳と全く同じで乳児にとっては健康的なものだと主張する手紙が病院からリークされてしまいました。自分で言っていて理解不能な内容ですが、これには批判が殺到しているようですね。それでは事件の概要と現地の声を一緒に紐解いていきましょう。それではどうぞ。男性として生まれ性転換したトランスジェンダー女性の母乳は赤ちゃんにとって女性の母乳と同じくらい良い栄養が含まれていると病院が主張し炎上中という意味不明記事ですね。批評からはトランスジェンダーの母乳に含まれる未確認の化学物質が赤ちゃんに影響を出す可能性があることに倫理観がどうかしているという意見を主張している。男性として生まれ性転換をすることで母乳が出るようになるトランスジェンダーがいるという。もちろんそれは自然由来のものではなくホルモン剤などの薬物が混ざったものだ。そんなトランスジェンダーからの薬物由来の母乳が女性の母乳と同じくらい赤ちゃんにとって良いものであると院長が記した手紙が民間人に最近リークされてしまったことでイギリスの大学病院が国民を大激怒させ今大批判を受けている。大批判されたということでまだイギリスにはまともな人が残っているので安心しました。称賛の嵐だとかだったらさすがにドン引きしてましたけど、でもアメリカの左翼の州とかだったら十分ありそうなのが怖いところですが、先日イギリス政府がトランスジェンダーを擁護するかのような政策を打ち出した。その政策というのもそのトランスジェンダー女性が望むのならば母乳が出るようになる薬品を注射することを病院側に許可させるというものだ。もちろんこの政策が馬鹿げていると感じた特に保守派の国民たちはそんな変なものが混じっている母乳なんか赤ちゃんに害だろう、こんな政策はやめてしまえと憤っている様子だったのだが、冒頭に話した病院側のトランス母乳賛成の手紙はそんな批判者たちに対して反論するものだったようだ。リークされた手紙にはこう記されている。女性のものもトランスジェンダーのものもどちらも立派な母乳で乳児にとって理想的な食品です。薬品をトランスジェンダーに注射することでそのような理想的な食べ物をより多くの赤ちゃんが口にすることは素晴らしいことです。ジェンダーと同じで母乳にも性別はない、トランスジェンダーの母乳が安全だという証拠も揃っているのですと主張した。ポリコレの風潮が強いせいでリベラル派の議員が増えてしまい、このような馬鹿げた政策が通ってしまったと。個人的にホルモン剤だらけのものなんか絶対に安全ではないと思いますけどね。妊婦さんでさえ口にするものに気を使っているのに体中薬品だらけの元男性から発するものが安全なのを想像するのが難しいです。そんなものを乳児に与えるってどうなんでしょうか。労働党議員のローゼー・ダッフィールがこの病院側の手紙を次のように批判した。赤ちゃんに未確認の化学物質を含んだ母乳を与えるのは果たして安全なのでしょうか。大事な赤ちゃんをあなたたちのライフスタイルのための実験のモルモットとして使うことは絶対になりません。トランスジェンダーはもちろんこれらの赤ちゃんを出産したわけではないのです。出産能力がないのに化学物質まみれの母乳が出るということ自体がおかしいのではないでしょうか。これは誰のための政策なのでしょうか。これは絶対に子供たちのためにはなりません。彼らのやっていることは命を使っての化学実験です。実の母の体から作られる母乳こそが実の子供に最も適した母乳なのです。彼女の意見は政府に対する議員たちからの意見報告書として国民へ公開され多くの賛同を得ている。彼女も女性として思うことがあったんでしょうね。文章からも憤っている様子をひしひしと感じています。確かにそう考えてみるとトランスジェンダーの子供って容姿が多いわけですが、自分の血がつながっていない赤の他人の子供に化学物質が入りまくった母乳を与えるのって生物学的に破綻しすぎて逆に正しいのでしょうか。思考が追いついてませんが皆さんはどう思いますか。
この意見に対してトランスジェンダーの平等と安全を訴える団体の責任者であるロイ・モア氏はこう反論した。2022年の実験結果を見てみてください。トランスジェンダーからの母乳の男性ホルモン濃度を測定し、5ヶ月間乳児に飲ませた結果、何の副作用も見られていません。この議員の意見はただ単に感情的なものであり、この実験結果を覆すような事実が欠如しています。ただトランスジェンダーを差別したいだけの意見のように思います。この大学病院は物議を醸し出している。トランスジェンダー権利の活動を長い間続けてきたコミュニティのメンバーだ。多くの国民は今回の政策が子どもの福祉ではなく、トランスジェンダーの人々の要求に明らかに偏っている、活動家の意見を否定したのだが、多くの主要メディアは我々はマイノリティの権利に注目し、トランスジェンダー母乳の安全性を裏付ける引用された証拠を支持すると述べている。と記事は締められてますね。人助けしたり人の命を救うことが役目の病院がこのような思想にまみれているのは悲しいことです。しかし同時にそれに反発することのできる国民や議員がいることは心強いですよね。どちらか一方に偏ってしまうことは良くないことだと思いますけど、今回はさすがに左に偏りすぎかなって思いますね。それでは現地の声をいくつか紹介していきましょう。 Yes, I heard about this and I couldn't be more furious. It's devastating to see my country have to go this waySince when has it fallen like this? Very sad to see. The hospital accepted it? What is worse is that this letter was leaked. They tried to hide it for as long as possible. Ridiculous. At what point will this trend stop? This will endanger our lives soon enough. I'm a mother of two, just gave birth to the second one a few months ago. And wholeheartedly, I could say that this needs to stop. This is getting annoying.The great UK is also getting affected by the nonsense from the US. 皆さんの考えもコメント欄で教えてくださいね。このチャンネルでは欧米のマジかよっていうニュースを楽しく取り扱ってます。チャンネル登録、ベル通知、高評価、そして概要欄からインスタ、ツイッターのフォローしていただけるととっても喜びますんでよろしくお願いします。それでは一日を。Dosi99 さんからのお便りですね。いつも質問ありがとうございます。質問です。海外のジムはどのような雰囲気ですか？ステロイド使用は体感どのくらい広まってそうですか？ジムにもよりますが、大きいところだと本格的なパワーリフティングの設備が整っているんで、叫んだりお互いを鼓舞し合ったりしている集団がいて見てて面白いです。日本と比べて体を鍛えることが当たり前の欧米諸国ではいろんな人がジムにいるので見てて面白いですよ。マッチョのおばあちゃんとか、それこそマッチョのトランスジェンダーとか結構いますよ。ステロイドは普通に使ってる人多いですよ。どんな小さなジムでも各ジムには絶対にいる印象ですかね。日本よりはステロイドは確実に広まってますし、筋肉関係なしに健康のために40代から取る人も結構いて、世界は広いなって思いマッチョ。この質問者さんのように質問というワードを入れてもらえると僕が見つけやすいんで助かります。いつも応援ありがとうございます。こんにちは皆さん、元赤ちゃんのエリタです。今回はなんとも衝撃的なニュースが今回はなんとも衝撃的なニュースが飛び込んできました。生物的男性として生まれ性転換した倫理観が母乳が出るようになるトランスジェンダーがいるというホルモン剤などの、oh my God、大批判されたということで、まだイギリスには両親が残って先日薬品をトランスジェンダーに注射。労働院議員のローゼ・ダッフィールは後半5ヶ月間活動家を活動家